皆さんこんにちは、アンリです。今日は三菱 UFJ 銀行のスマホアプリ EMUT が生成 AI サービスのチャット GPT と正式に連携を開始し、先週いくら使ったと AI に話しかけるだけで銀行の残高や支出を AI が即答してくれる時代が5月28日に動き出したというニュースを AI に詳しくない方にもわかるようにお伝えします。まず本日の結論を3つ先にお伝えします。1つ目は、日本の大手銀行である三菱 UFJ が生成 AI に自社の家計データを公式につなぎ、利用者が AI と話すだけで家計管理ができる仕組みを始めたという出来事です。2つ目は、これまで利用者が銀行アプリを開き、明細を見て Excel で集計していた手間が AI に話しかけるだけで終わるという根本的な変化です。3つ目は、続く2027年度には AI が利用者の代わりに商品の比較購入まで進めるという次の段階が予告されており、皆さんの会社の経費精算や取引先との発注業務にも同じ仕組みが必ず広がってくるという見通しです。本編は4つの章でお話しします。1つ目の章で今回の EMUT とチャット GPT 連携の中身を、2つ目の章で AI に話すだけで家計が回る本当の意味を、3つ目の章でなぜ皆さんの会社の経費発注業務にも降りてくるのかを、4つ目の章で明日からの上司報告と部下委対一の具体的なセリフを順にお伝えします。それでは1つ目の章に入ります。結論からお伝えします。5月28日、三菱 UFJ フィナンシャルグループ、三菱 UFJ 銀行、家計簿サービスのマネーツリーの3社が利用者向けスマホアプリ EMUT を通じてチャット GPT から三菱 UFJ の家計データを直接呼び出せる連携を正式に開始しました。これは世界の大手銀行の中でもいち早くチャット GPT 連携に踏み込んだ事例の一つです。なぜこれが画期的なのか、理由は3つあります。順番にお話しします。理由の1つ目は、これまで利用者がスマホで家計を確認するには銀行アプリを開いて明細を眺めるぐらいしかできなかったという背景があります。今回の EMUT 連携でチャット GPT に先週いくら使ったと話しかけるだけで自分の口座残高、支出の内訳、固定費の動きまでまとめて答えが返ってくるようになります。理由の2つ目は、家計簿サービスのマネーツリーが間に入っていて、複数の金融機関の口座情報を一つにまとめた上で AI に渡せる形になっているという点です。具体的には、給与振込口座、引き落とし口座、クレジットカード明細をまとめて一つの会話で全部聞けるという設計です。理由の3つ目は、三菱 UFJ が2027年度には AI が利用者の代わりに商品の比較購入を進める仕組みを正式サービス化したいと次の段階まで明確に予告しているという点です。具体的には AI にもっと安いガス料金プランに乗り換えたいと話しかければ AI が比較申し込みまで進めてくれるというところまで踏み込もうとしています。少しイメージしやすいよう身近な例で考えてみましょう。皆さんの家庭でも月末に家計簿を見て、今月は外食が多かった、来月は引き締めようと振り返る場面があるかと思います。これまでは Excel やレシートを引っ張り出して1時間以上かけて家計の棚卸しをするのが普通でした。今回の EMUT 連携では、通勤電車の中でスマホを開き、チャット GPT に先週の外食と交通費の合計を出して話しかけるだけで答えが即座に返ってきます。ここで一つ目の章の結論を再確認します。今回の EMUT とチャット GPT の連携は、銀行アプリの手間が消える複数口座をまたぐ家計の見える化、そして買い物まで任せる次の段階という3つの点で、皆さんの暮らしと仕事の両方を変える節目です。これは銀行業界の発表で終わらず、皆さんの会社の経費精算と取引先発注の仕組みにも同じ流れで降りてくる話だと捉えてください。続いて2つ目の章に入ります。結論からお伝えします。 AI に話しかけるだけで家計が回る本当の意味は、
利用者が画面を開く数字を集める電卓を叩くという3つの作業から全て解放され、判断と意思決定だけに集中できるようになるという変化です。なぜこの変化を理解しておく必要があるのか、理由は3つです。理由の1つ目は、人間が銀行アプリやエクセルに使っていた毎月数時間が丸ごと自由時間に変わるという大きな効果があるという点です。理由の2つ目は、この画面を開かずに話しかけるだけの体験は、家計だけでなく皆さんの会社の業務報告、経費精算、在庫確認、取引先への問い合わせといったあらゆる業務に必ず広がっていくという見通しがあるという点です。理由の3つ目は、利用者が画面操作から解放されると、企業側は画面の使いやすさよりも AI に任せる範囲の設計で勝負するようになり、業務の常識が一気に塗り替わるという変化が起きるという点です。身近な例で考えてみましょう。皆さんの会社でも毎月の経費精算で領収書をスマホで取って、社内システムにログインして項目を入れて上司の承認を待つという何段階もの作業があると思います。これまではこの手順を覚えていない新人が毎月のように経理から戻されてやり直しというのが当たり前でした。今回のお手本では、利用者が AI に先週の出張の経費を申請しておいてと話しかけるだけで申請が完了するというレベルまで踏み込めることがはっきり示されました。皆さんの会社でも経費精算や日時報告のような繰り返し業務は近いうちに必ず AI 会話型に切り替わります。ここで2つ目の章の結論を再確認します。AI に話しかけるだけで業務が回る変化は、人間が画面操作から解放され判断に集中する時代の始まりです。家計から始まったこの流れは、皆さんの会社の経費精算や日時報告に必ず同じ形で広がってきます。続いて3つ目の章に入ります。結論からお伝えします。金融機関が AI 連携を始めると、その経験は数年以内に皆さんの会社の経費精算、取引先との発注業務、社内承認の仕組み全体に降りてきて、皆さんの管理職評価に直接聞くテーマになります。なぜそう言えるのか、理由は3つです。理由の1つ目は、三菱 UFJ の動きを見て、他のメガバンクや地銀、新金、新ソがすぐに追随するというのが過去のキャッシュレス導入の時と同じパターンだからです。理由の2つ目は、銀行と取引のある皆さんの会社が、うちの法人口座も AI 連携の対象になると気づき、経営陣がうちの経費精算も AI 会話型に切り替えられないか検討を始めるからです。理由の3つ目は、人事評価の項目に業務の AI 化提案が組み込まれ、提案できる管理職と提案できない管理職の差が給料と昇進に現れるからです。身近な例で考えてみましょう。皆さんの部署でも月末の経費精算、取引先への見積もり依頼、定例の在庫確認といった毎月決まって発生する業務があると思います。今後は上司から家計でできていることがうちの会社の経費でできない理由はあるか、お前の部署で AI 会話型に切り替えられそうな業務を整理してくれと直撃される日が近づきます。その時にうちの部署ではまず経費精算と在庫確認を AI 会話型に切り替え、人は例外対応と最終承認に集中する案を考えています。即答できる管理職が評価で頭一つ抜けます。ここで3つ目の章の結論を再確認します。金融機関の AI 連携の流れは、皆さんの会社の経費精算と発注業務にも確実に同じ形で広がります。皆さんが今この瞬間からやるべきことは、自分の部署の繰り返し業務を人が判断すべき部分と AI に任せられる部分にざっくりと仕分けておくことです。続いて4つ目の章に入ります。結論からお伝えします。明日からの行動は2つあります。1つは上司への先回り報告です。もう1つは部下との1対1での話し合いです。なぜ今すぐ動く必要があるのか、理由は3つです。
1つ目は上司もこのニュースを目にしていて、うちの経費精算も AI で楽にできるはずだと感じ始めているからです。2つ目は部下も毎月の経費精算と在庫確認の作業に時間を取られすぎている、口には出さなくても不満を抱えているからです。3つ目はここで動かない管理職は半年後にあなたの部署の業務 AI 化提案はゼロですね、人事評価で後手に回るからです。まずは上司への先回り報告のテンプレをお渡しします。朝の業務開始直後、上司に報告してみてください。報告です。三菱 UFJ 銀行が家計簿アプリの M とチャット GPT の連携を正式に開始しました。利用者が AI に話しかけるだけで口座残高や支出を即答する仕組みです。うちの部署でも経費精算と在庫確認のうち AI に任せられる部分を整理し、来週月曜までにお渡しします。ここまで言えれば上司はこいつは身近な AI の動きと自部署の業務を結びつけていると必ず受け取ります。具体的な企業名三菱 UFJ チャット GPT を入れることが説得力の決め手になります。次に部下との1対1での話し方をお渡しします。部下を呼んでまず切り出してください。最近メガバンクが家計データを AI に直接つなぐ動きを本格的に始めている。うちの部署も毎月の経費精算や在庫確認の仕組みがいずれ AI 会話型に切り替わる。君が今やっている繰り返し業務のうち AI に任せられる部分を一緒に洗い出したい。君の仕事を奪うためではなく、君が顧客対応や改善提案にもっと時間を使えるようにするためだ。整理ができたら来期の評価項目に業務の AI 化提案を入れて君の加点に直結させる。こう伝えると部下の不安は驚くほど早く解け、自分から改善案を持ってくるようになります。ここで本日のまとめです。今日のポイントは3つでした。1つ目は三菱 UFJ 銀行の M がチャット GPT と正式連携し AI に話しかけるだけで家計が回る時代が始まったこと。2つ目はこの流れが皆さんの会社の経費精算と発注業務にも必ず降りてきて、管理職の業務整理力が評価を分けるようになること。3つ目は明日の朝上司への先回り報告と部下との AI 化対象業務の話し合い、この2つを動かしてほしいということです。今日のニュースでこれは気になると思ったトピックがあればぜひコメント欄で教えてください。皆さんの関心が高いテーマは次の動画で深掘りしていきます。チャンネル登録と通知ベルをオンにしていただければ毎日の AI ニュースを見逃さずチェックできますよ。それではまた次の動画で。